吉井町は、長崎県の北部、北松浦半島内陸部にあった町である。北松浦郡に属していた。2005年4月1日に、佐世保市へ編入され自治体として消滅した。ここでは、現在の佐世保市の一地域としての吉井についても、記述する。佐世保市の北隣、北松浦半島の内陸にあり、平成の大合併までは、 長崎県内では山頂のみ海に面していない自治体であった。吉井町では面の名称に吉田福井の大技を冠していたが、1952年に大技の表示を廃止した。2005年佐世保市編入時に地名末尾の面の文字及び障字を廃止、旧来の面の名称に吉井町を冠した町名に変更された。佐世保市編入時に おといしびの読みが変更された。町長城かつては北松丹田からの石炭産出で栄えたが、エネルギー革命の余波を受けて昭和40年代までに相次ぎ閉山した。その後はメロン等の農業が産業の中心的位置を占めていた。町内の福井川橋梁は国内でも例の少ないコンクリート製鉄道橋。鉄筋の代わりに竹を用いたという説がある。 一般路線バス高速道路はなし。自動車専用道路の最寄りインターチェンジは、西九州自動車道サザインターチェンジ。一般国道剣道その他の道路。ありがとうございます。